号ぐらい、10段ぐらいが一番大きいやつ、15ぐらいある。全然分からへん。あれもすごく綺麗やな。すごいね、あれ。かわいい。赤いの入ってるの珍しい。これとかよく見える。上がっとる。すごいな。そう。見とけたらよかった。真下できたらまたそういったすごいやな。目の前か。すごい。映らんねでも携帯すごいね。嘘まだ上がってる。あ、またね。すごい。ゲスマの話やけど。お笑いすごいな。これ面白いね、これだけから。まん丸でね。そう、角度の問題。すごい。なぜか気づかんであげる紫の花火とか初めて見た。すごいな。綺麗やな。すごい。止まらない。綺麗。すごいね。これでいるのか。あ、すごいな。大きいな、あれ。すごい。私あれ子供の時見たら絶対泣いとる。無理。